知らなきゃやばい。ダイソン丸洗い掃除。掃除しないと故障の原因に。まずゴミを捨てる。ここを押すとサイクロンが外れる。カップはここを押すと外れるよ。フィルターたちも外す。ヘッドはコインを使えばブラシが外れる。水洗いできるパーツは水で濡らしてブラシでこすったり、水を入れて振ったり絞ったりすれば綺麗になるよ。洗えないパーツはドライシートで拭く。ここを開けるとホコリがやばい。細かいところは綿棒で吐き出す。髪の毛はハサミで切って取る。洗ったパーツは24時間以上乾かして元に戻せばお掃除完了。吸引力爆上がり。保存してやってみてね。